楽天の面接を完全再現するということで R さんにお越しいただいております、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はあの面接官と生徒、学生として、はい、やらさせていただきますが完全に学力は負けております。本編へゴーゴー。じゃあ本日は面接を担当させていただきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずは自己紹介をお願いします。はい、R と申します。よろしくお願いします。じゃあ R さんが学生時代力を入れてきた活動を教えてください。はい、僕が大学時代に力を入れていた活動は大学のゼミで地域貢献イベントっていうものをゼロから作り上げて最終的に1000人の集客まで持っていった活動です。地域貢献イベントというのは具体的にどんなイベントなんですか？大学のある場所の近くに工業地帯があって、コンセプトとしてはキッザニアってご存知かと思うんですけど、はい、あのようなイメージで地元の中小企業がどういうことをやってるかっていうのを家族とかお子さん向けに体験してもらう、そんなイベントを催す団体を作ってました。なぜその団体を作ろうと思ったんですか？ゼミ自体が学内でもすごく有名なゼミでして、もともとその先輩の代から地域で何かできないかということでプロジェクトをやってたんですけど、僕たちの代になった時に持続性のあるイベントを作り上げていこうというところでいろいろ考えた結果、一過性のドカンとしたお祭りチックなことをやるんじゃなくて今後も数年継続していける形のイベントを作っていこうということで始まりました。先ほど1000人の人を動かしたりだとか、なかなかその1人の学生がやることとしては規模が大きくて難しい点も多々あったと思うんですけれども、特に困難だった経験と聞いてもいいですか？まあ、もちろん大学生っていう関わる人たちと地元の中小企業の方々、僕たちの両親よりも年上の方々、行政の方を巻き込んだり多様なステークホルダーを巻き込みながらプロジェクト前に進めていく中で、学生は学生のモチベーションがあるし、企業の人は企業の人のモチベーションがあるし、意思統一を図って全員同じ方向に向けてリーダーとして進めていくっていうところに、まあ、難しさはありました。続いて弊社を志望している理由を教えてください。大企業の中で何ができるかということにすごく興味があります。というのが、もともと大学時代にスタートアップでインターンをしていたり、自分たちで01を作るみたいな経験をしていた中で、小さい組織でどれだけスピード感を持って物事を動かすか作り上げるかみたいなところは経験した、かつそこに面白みも感じていた。ただそれをやってる中でその時その時に関わらせていただいた大企業とかそういった母体の大きな会社しかできないことっていうのをすごく感じることが多々ありました。で、実際にその自分のファーストキャリアを考えた時にこれまでの経験を踏まえた上で大企業に入って、その中で例えば新規事業だとか新しいプロジェクトに関われるっていうのは今までの経験がうまく活かせる部分もあるだろうし、それを経験した上で今後のキャリアアップにもつなげていきたいなというふうに思ったので、まあ、IT の領域で楽天モバイルっていうサービスを始める予定の本社で自分の経験を活かしながら新卒として大企業なんかどういう立ち振る舞いができるのか、御社のリソースを活かしながら新規事業とか持ってきたら面白いなというモチベーションで部署を志望しています。特にどの部署とかどの業務に携わってみたいというのはもう決められていらっしゃるんですか？はい、インベストメント&インキュベーションのカンパニーに行きたいなと思っていて、今実際に地方でドローンとかして実験をやっていたりだとか自動配送のプロジェクトをやっているみたいなところがある中で、まさに自分のバックグラウンドっていうのはそういったところに共通するものでもありますし、先ほども申し上げたように本社のリソースを持ってしかできないことで、そういったところに配属された暁には非常にモチベーション高くできるんじゃないかなと思っています。ありがとうございます。そうだな、R くん合格だ。ありがとうございます。ガクチカからいろんなことを面接時間に本当に深掘りされるみたいなところはあって、これを頑張りましたとかこれが困難だったですから質問が面接がちゃんと始まるみたいな対策をしておいた方がいいのかなと、うん、深掘りそのされるっていうのが分かっている中で深掘り対策として実際どんなことをやってたのかっていうのがちょっと気になります。2つぐらいあって、1つが定期的に日記とかノートとか今あったら、そういうので考えを発信するっていうのをやっていて、っていうのが多分まさにその面接で求められていることって、質問に対して自分の言葉でどれだけ説得力を持って物事を伝えるか、でそれに対して相手の感情をどう動かすかみたいなところで言うと、習慣的にやっていてその感情の整理とかそれをどういうふうに言語化するみたいなのはうまく働いたのかなっていうのが1つ。もう1つは人に本当にその面接対策とかそういうのじゃなくて、自分が今何を思っているとかどういうことを考えているっていうのを本当にフラッグに話すっていうのはすごくやってました。いろんな意見をインプットしながらも、まあ最終的にその自分の一つの考え、自分自身の声として出していくみたいなところをやっ
ていたので、考えは固執することなく広い意見を入れた上で深みのある発言ができていたのも良かったのかなとは思います。面接選考に関して言うと、うちの会社は多分はい〇〇です〇〇かと存じますみたいな、そのガチガチの面接を多分求められている会社ではなくて、詰まっても言葉を言い換えても自分自身の言葉で本当にこの子正直に話してるなみたいなのが伝わるかどうかの方が僕自身大事だと思ってるし、入って会う社員とかもなんかそういう感じなんだろうなみたいな印象を抱いてるので、形式とかそういう就活本とかにとらわれすぎるのではなくて、自分自身の思いを持ってどういうふうにそれを伝えるかっていうことを意識していただけるといいのかなって感じです、うん、はい、ということでいかがでしたでしょうか。僕ら面接官になって初めての完全再現をしてみたというところですが、志望理由ってよりもガクチカ今まで何をやってきたかっていう方にこうフォーカスをされてた、その代わりかなり深掘りされるみたいなので、そこは準備してというようなところですかね。はいはい、はい、間違いないですか。はいはい、ありがとうございますということで、この動画がいいと思ったらチャンネル登録、高評価、そしてコメント欄にメッセージお待ちしておりますので、よろしくお願いいたします。それでは皆さん、バイバーイ。バイバーイ。